2021年4月27日、5チャンネルにこんなスレが立った。工場勤務コミュ力不要です。残業ありません。毎日同じことの繰り返しです。嫌われる理由。早速スレを見ていこう。工場ワークス工場製造用の正社員派遣機関校の求人。コミュ力いるだろうよ。客とのコミュ力派はないが、頭のおかしい先輩や同僚とうまくやっていくコミュ力がいる。先に四天王がいました。毎日が楽しくありません。辛いです。だな。まあどっちにしろ折衝が必要な仕事に比べらいらないのは間違いない。客と接すると上司や同僚とのやりとりがなくなるわけじゃないんだから。それはどっちかというと周りにおかしな人がいるかいないかだな。同僚とか上司って。そんなコミュ力いらんだろ。それが保てないなら今すぐ首吊りった方がいい。てめえで食い物を噛んで飲み込むことができねえって、言ってるようなもんだ。工場を舐めるなよ。普通の人がレベル高いって工場もあるからなんとも言えんな。コミュ力でコミュニケーションしちゃダメだろ。気違いになりきらないと。あ、こいつやべえと思わせたら実質勝ちよな。仲良くする機会もならいらん。意地悪されるだろ。されない。むしろ腫れ物扱いで周りが近寄らない。それに徹して定年まで働き通した先輩がいる。それに倣って俺も頑張っている。孤独との戦いやな。先輩のすごいところは、従業員の飲み会とか全く参加しないし、忘年会も途中でさっさと帰る。僕はそういう人間なのでと社長から了解を得ているという設定ぶりゅそれ接客業務より苦痛。コミュ力って余計なトラブルを招かない処世術のことを言ってるんだと思うけど、かといってそのコミュや関係が自分の未来に繋がるかといえば、いいように利用されるだけだし。ほっとけ。ほんと頭がおかしいのに、新しく人を雇って教育して育てていかないから、いつまでも頭がおかしいのが残ってやがる。しんどい。上司がアスペとかだと最悪だしな。次元。手取り16万。すれたいすげえな。同じことの繰り返しきついよ。1日刺身の上にタンポポ乗せるとか、バナナの皮むきだと発狂する。コミュ力いるし残業なんか日常だろ。おっさんになったら単純作業額にならなくなる。若い頃は同じことずっとやってられるかボケ。って思ってたけどね。責任取らなくていいです。怒られません。これが追加されれば、むしろ人気求人になる。責任のない仕事なんかで金が稼げるわけねえ。テレビとか新聞、タブロイド紙あたりならまあ、業界の将来性はともかく責任取らずに済む。やったことないガキのざれ事だな。報道より隠したと思われている。広告の仕事ですら激務で、過労や自殺者が毎年出ているのに、報道メディアの責任は人知れずにバッサリだぞ。そんなに甘いなら、やってみると良いな。先端にいるテレビの AD なんか、いつでも募集してるぞ。公務員せやな。ジョンもめんかな。責任がないってそいつの存在価値例だろ。ずっと座り仕事です。もう追加で。残業ばっかりだけど。残業代出れば良いけど、残業代出ないなら残業ではないな。その残業も朝のうちにやると分かっていれば覚悟できてるから良いんだけど終了時間近くになってから残業要請された時の絶望感がな。コミュ力必要だろ。休み時間は仲いいグループでバレーとかキャッチボールとかやってる職場で最悪だったわ。昼ドラとかで、毎日のように陰鬱でネガティブなイメージに描写してるからな。これ公共の電波使った題材だよ。敷地内での同僚とのプライベート会話禁止。とかにしたらコミュ障集まりそう。コミュ力必要だぞ。ヤニカスとパチンカスの集まり。コミュ力なくて毎日同じことの繰り返ししかできないと思われるから。コミュ力いるよね。スピードも求められるしめんどくさいことやらされるし。単調な作業だと時間経たない。食堂遠くて食堂あっても飯持参しなきゃいけなかったり。工場はとんでもない村社会だからな。コミュ力からはむしろ必須と思った方がいいぞ。これができるのは割とグレーゾーンの障害持ちだろうな。機械化が進むと不要になります。コミュ障で、変化が嫌いな俺にうってつけの職場だわ。2000万貯めて隠居するつもり。ドロップアウト底辺の泣き言。中小零細企業ならともかくだな。工場生産系は勤務時間も休日も福利厚生も給与もしっかりしてるから、休みなしな3次接客業よりもずっとおすすめだぞ。一般人には、地道に長く続けて実績を積んでいく仕事の方が良いよ。この手の単純作業の方が好きなんだけど給与が今の仕事の10分の1くらいになるから、ゲームなんかで体験して発散してるわ。時間さえ許せば10時間くらい余裕でできる。コミュ力ない社員。チンピラみたいな社員。こいつらに管理される自分側にはコミュ力そこそこいる。ない奴はいつの間にか辞めてる。工場めちゃくちゃ残業あるよ。何そのドメイン怪しいわ。誰かのミスで死んだり腕もげたり指なくなったりとかマジ勘弁。ルーチンワークこそ突発的なトラブルや不測の事態への対応力を求められるよな。まあ大抵は人を頼るわけだが、相手はドキュンとかやべえやつばかり。日頃からコミュニケーション取ってないとうるせえシネリオで終わるからな。あととんでもないクソババアが標準装備だよね。業務時間は良いかもしれんけど、昼休みとか雑談できなかったらきついよ。工場で NC 旋番やってるけど退屈で死にそうだわ。転職する予定。お前らの言う工場勤務って、バイト仕事でドキュンとおばちゃんに使われるイメージなのな。あ、察し。
最初から残業代込みで募集してるだろ。仕事の日は基本11時間勤務だけど4勤2休だし年間の休み140日くらいある上有給好きな時に使えるから全く苦にならないな。交代勤務でしょ。50代ぐらいの平社員が課長に切れまくっててこれが腰の数よりめんこの数ってやつかって身をもって味わったな。出ていけよ。なんでこんな貧困と病の大量生産設備を欲しがってんだよ。気違い右翼どもは、消えてなくなれ。手作りの製品しか使ったことないのか？あと、ちゃんと空調が効いている作業場かどうかだな。それもやるんやでフィルター掃除して処分。一日中イチゴのヘタ取りとかやだよ。工場は頭が狂う。電子機械の空調効いた屋内工場で生産ラインの作業者やる分にはまさにそうなんだけどな。男なんて8割くらいまともに挨拶もできない引っ込み思案だし。工場でも内容による不具合や違和感を報告できるレベルであれば他はそんなにスキルはいらない。放置、隠蔽、沈黙が問題。不労所得が月10万くらいになれば、あとは工場でパートやって月10万弱稼ぐ生活が理想。給料が安いからだよしょぼん。倉庫勤務だけど同じことの繰り返しだわ。我慢するか転職するか保護受けるか。不景気でボーナスが上がらないという話の翌日に、社長のバカ息子が新車で出勤してくる。参考体制です。コミュ力はある方だけどプレゼン力がないから人前で立てません。残業ない工場勤務って超有料企業じゃん。そんな工場あるなら頭下げても就職したいが、工場なんて面倒な人間関係なくて楽だし、Yがいた工場は、課長大学不明、係長根大卒、班長半大卒、平社員高卒、って感じの現場だった。高卒組は頑張っても班長止まり。時間が長い体感。昼から夜にする交代勤務がきつくてやめたわ。今は施設警備のバイトでまったりしてます。変なおっさんがいる。位置が特殊なところ行ってただけだろ。コミュ力不要なんてことはないし残業もあるところはある。繰り返しは別に工場だけじゃない。LINE 校は ADS ができる唯一の一般的な仕事。毎日個数のルマに追いまくられ、ぶどまり達成できないと工夫が足りないと言われ、数秒、数コマ、手数を一つでも減らして機械のように個数を上げる。そんな現場です。ちなみに自動機が来たら即、解雇。工場の問題はモラハラ率が高いってとこだわ。大体の仕事は同じことの繰り返しだろ。そら微妙に条件変わったりはするけどな。他の仕事は暇な時は休憩増えたり軽作業。しかし工場は休憩短いし、外れの重労働系だと大変。流れ作業とか舐めてるんだろうけど。ちなみに金属加工の工場はどこも綺麗で床もピカピカ。しかし、食品を扱う工場だと汚くて床もベタベタ。ああ精進化を強硬に推進しては。挨拶交わせる程度のコミュ力あれば問題ない。休憩中はスマホ見てれば話しかけられることはない。嫌われるどころか人気な印象。少なくとも中途界隈では。コミュ力いるぞ。アホしかいねえからあまり関わらないどうでもいいじゃなく責任定する奴がおる。ブラックは人材もブラックってか。世の中、人口の7分の1が境界知能らしいし、ブラック職場はその割合高いだろうし、日本語は通じるだけで会話が成立しない奴がいっぱいいそう。煽り運転で人死なせてる奴とかもそういう手合いだろうしな。日勤ならありだが交代で夜勤があるなら体と頭壊すわ。残業ない工場ってあんの？派遣。仕事のない零細。午前で終わりとか翌日急に休みとか。ワンオペならいいけど違うならコミュ力重視だぞ。エラーやトラブルで舌打ちされる回数に影響する。俺の人生ってずっとこの繰り返しなのかって誰でも思う時期がある。毎日残業祭なんだが、それに後工程の連中とはコミュニケーション必須。いろいろとごまかしてもらえる。よしっぱあるから。やりたいわ。このコロナでも数ヶ月に1回出張で2週間滞在とか辛いわ。団塊世代親父。とにかく詐欺算だけは頭に来たそれだけ。コミュ力がいらないとかないと思うわ。イニシアティブプロジェクトが成功した時の喜びなど味わうことないとか無理すぎだろ。工場派遣は社員の代わりにめんどい仕事やるわけだからノルマ厳しくて当たり前。それな。最初の方は覚えてもらうから多めに見るけど。それでタスクがこなせてないのに簡単ですねとか言ってるアホがいてすげえキレられてる。むしろ喋らない方が長寿まである。工場だろうが遺族だろうが基本単純作業の繰り返しなんだけどな。一口に工場っつっても色々あるんじゃね。俺が勤務してる工場はゼロじゃないけどコミュ力なんていらんし。時間まで作業じゃなくて自分が受け持った仕事量を完遂させるまでだから暇を感じたりもない。まあ当然完遂できなきゃ残業なんだけど全然苦にはならん。確かに同じことの繰り返しだけどむしろ同じことやってりゃ金もらえるんだから逆に余裕。前職は家電の修理やってたけどそれに比べたら天国だわ。クリーンルーム内で精密機器を作っている作業は面白そうだった。アットホームな職場です。メーカー勤務だけど入社したら製造ラインに3週間入れられる。外人とか外事ばかりでまともなコミュニケーションもなくただ一人ずっと立ち作業。1日だけ基板書き換え作業やった時は同期と一緒で会話もできたけど他は地獄。放射下請けの工場20年勤めてたけどコミュ力結構いるぞ。QC サークルで発表回ってきたりなんだかんだ会合はある。オラついた人いかつい人もたくさんいるしな。うちの工場も多数のグエンが攻め込んできたわ。とりあえず人事は地雷を引け。現場は誰だよあの地雷入れたアホはで問題視されることはあっても、うわあの人有能面接したやつ見る目あるわってのは絶対にないからな。
よくその話あるけど、バカが入るときは、コネか、人がいなくて仕方なく、のケースも多いからなんとも、もちろん見立て違いもあるから、人を見る目は必要だがな。人がいなくて業務全体が回らないという最悪の事態だけは、避けなくてはいけない。結果的に、無能と分かりつつ、人員を充足させることも多々ある。ただ、そいつが業務全体の阻害をしてるなら引く退社までだ。これくらいの無能な人なら簡単に次の仕事探せそうもないからすぐ辞めないだろうということで採用時安心だったりする。たい焼きくんかよ。作業内容によるな。大きめのもの扱うチームワークが必要なとかとことかは営業みたいな体育会系が多かったりする。一人で黙々と作業する加工系は俺含めてコミュ障みたいなのが多い。工場に来る若い女性派遣はやばいぞ。うちは逆だな。若い女の子の方が仕事は一生懸命やってる。おっさんの方がよっぽどやばい。平気で3日目から来なくなったりする。まあ最短では初出勤の午前中に消えたやついたけど。何が？ほんそれ。あれできないこれできない。自分悪くない設備や人のせいにしまくりよ。他に仕事できないから誰でも入れることに滑り込むんだよ。立ちっぱの仕事なんて論外だよ。コミュ力いるよ。定期的にグループ組まされて発表とかさせられる。工場勤務でコミュ力って。大部分の工場黙々と一人作業。ディスカッション、発表なんか、やるところ自体少数。派遣や町工場ラインレベルならそうかもしれんけど大抵 QC サークルや発表とかはあると思うが。先行通ると本社矢印親会社って勤めてたら順番回ってくる。まあ結局スレ主がどの規模どこまでの範囲を工場勤務って言ってるか次第だけどな。出たよ QC サークル。G は家でやれっつの。言うてよほど問題ある人じゃなきゃ嫌でも順番回ってくるからな。てか家でやれって仕事持ち帰りたくないでしょ。日本の会社なんてみんなそうじゃん。俺は先月の給料が手取り15万円ラインで副業が40万。工場は暇つぶしに来てる感じだから3時間も仕事しない。本当に現場の人たちありみたいによく働くよ見てて気の毒だ。弁当とかサンドイッチのラインなら経験あるけど、コミュ力は確かに不要だったな。外人が何言ってるか意味不明だったから。情報商材屋に騙されて大企業の工場辞めて零細ベンチャーに行く高卒。でも10年を考えたら工場いるよりいいんじゃないかな。働いてる奴らと底辺ばかりでパチンコとラーメン屋の話しかしないからきついわな。同じくらいの給料もらってるのに格差が出るのが工場勤務の面白いところでもある。趣味があるだけまだマシ。無趣味で何にも興味ない奴がいて話すことがない奴もいる。独身だし何を楽しみに生きてるかなぞ。人に言えない趣味を持ってるんじゃないか？俺も会社でアニメゲームが趣味とは言えん。バレてるような気もするが。ネトゲとか人に言えないような趣味じゃないかね。代金工業のこと？奴隷がいるから世の中成り立ってるんだ。俺は奴隷どもに感謝してるぞ。コミュ力必要。残業しないと給料増えない。自律神経やられる。残業とコミュ力何の関係あるの？よっぽどコミュ障だ。ラインコート段取りからやる行員は違うからな。校舎はコミュ力ないと他部署と戦えない。どんどん無理難題押し付けられるわ。PDCA サイクルとかいう悪魔の改善方法によって頑張れば頑張っただけ辛くなっていく地獄。40歳過ぎて、スマホでキャバ改造者の会話を無視したら協調性がない評価されるからな。やめて正解だわ。外からじゃわからなかったが、バイト歴の長い度級が幅利かせてたな。初日の休憩でやめたわ。年収600万あるならぜひ行きたい。現場生還貧困貧症の経験あるけど、転職のつなぎにちっちゃい工場でバイトしてた時、気になるんで色々提案してたら、そのまま正社員になったことあるな。20代前半の頃1回食品工場行ったけど即辞めた。体感1時間経ったと思ったら10分しか経ってなくて無理だった。今40近くなって機械動かす工場行ってるけど全然いける。時間の流れが違うのはバイトやパートレベルの工場勤務だろ。おそらく派遣ライン工みたいの限定の話を工場勤務と一括りにしているからあかんのだと思う。工場勤めは無産階級でブルジョアジーが入った家系の足には農家の奴らと馬が合わなかった。手取り16。一応メーカー勤務って工場も含まれるんだが、入社仕立てでも、キーエンス営業が頭下げてくるよ。なんか派遣ラインのイメージしかないごちゃん知能がやばすぎる。コミュ力いるし残業あるし休日出勤まであるぞ。拷問官機能と今日が知らずに入れ替わっていたとしても、気づけないような日々を過ごせ。工場勤務が残業ないとか寝言かよ。同類の先輩だらけだからやりづらいに決まってるよな。工場によるからな。工場5社で正社員してた俺からしたらコミュ力いる工場の方が多いな。陰湿な先輩が多いし。工場でコミュ力不要って嘘だから。勉強できなくて、肉体労働しかできない陽キャの集まりだから本当の陰キャははぐられるよ。工場勤務だけど解析屋だから、毎日違うクエストがあって飽きないぞ。設計開発も工場敷地内だから、工場勤務だよ。残業はしてるようだが、あと危ない。コミュ力に不安があっても、きちんと挨拶できるならどうにかなる。逆に言うと、挨拶すらまともにできない奴が集まってくるってことでもあるが。単純作業が平気で好きな人も世には結構いるからそこはいいけど、事故が多そうなのがちょっと嫌。ヒヤリハット改善提案 QC サークル。
面倒くさいだけだよな。上が押し付けてくるルールは特に。そういえば現場猫ってそもそも現場あるあるネタだったはずなのに今はなんか違う風に捉えられてきてるよな。嘘つけ残業上限当たり前の救出固定じゃねえか。メリットがあるとしたら大型連休にまとめて休めるぐらいで、昼休みの間が持たない。配送やりたい。駅からバスとか遠い通のもある。休憩時間はタバコ吸いながら、パチンコ競馬風俗の話をしているイメージ。わざわざ無駄な仕事や会議や勉強会を増やすバカのおかげでルーチンワークじゃねえんだわ。残業あるし、休日出勤あるし。毒図が毒図にパワハラしてストレス解消してる場所。 1分が1時間くらいに感じるんだろ。工場は基本残業になるように組まれてないからな。残業で LINE で物作るって腰かかってるだけやし。そんなことはない。時間的に作れないもんもある。工場で一括りにするのやめれ。そりゃダメな工場やろ。偶然で残業代ってアホだろ。実際は同じ作業じゃないだろ。QC サークルって自主的に改善する活動なのに。輪番制にしないとダメな時点で上司も会社も末端に一切信頼されてないってことだよ。パン工場のこと。半導体レーン入ってるけどガツ手取り45万。22歳。残業どんなもん？ガクガクブルブル。マジかよなんで？電話とメールとウェブ会議の煩わしさから解放されるなら工場で一作業員として働きたい。この辺工場いっぱいあるし、接客よりはいいだろ。生きていくだけでも精一杯で家族を養うことはできません。下手な接客業よりコミュニケーション大変だよ。何しろ偏差値40前後だったりそもそも高校行ってないような人と一緒に働くんだから。工事悪すぎて腹立つわ。毎日毎時間コミュ力必要だわバカ。ほうれん草なしには仕事にならないのが工場だよ。折衝業務が嫌でストレス感じてる俺は LINE コーが合ってる。結果上長やらされて折衝させられるんだけどな。昔工場に派遣で行ってた時、こうやった方が効率良くないって社員に提案したら、派遣ごときが生意気言うなって冗談っぽく言われたわ。その後すぐ辞めた。は？むしろ残業しない日がないが？おっさんだけど雇ってくれるの？人間が磨かれず育たない。工場で作られているのは物ではない。人が人として生き歩むことを止めさせ、自覚なき廃人を作るところである。休日に風俗で人間を磨く。LINE 作業はマジで時間進みが遅く感じる。それは嫌だな。わけわからん客との駆け引きないだけ楽かもな。ただスキルは何も身につかない。動きだけは機敏になるな。最短ルートとか物の配置のベストポジションが光って教えてくれる。工場勤務だけど毎日いろんな仕事やるのにセット覚えないといけないし概要によって微妙に変えたりするからすごい大変だよ。工場ではタバコ吸って仕事の愚痴と悪口と競馬の話だけしてればいい。自分が知ってる想像できる範囲内。タンポポ乗せて移動思い浮かばないのが、底辺そう。絶望ライン校の動画を見てみろ。コミュ力例だぞ。カルビーの工場はクソ熱いしょぼん。嫌われる理由十分じゃねえか。同じことの繰り返しとか苦痛すぎる。発達障害の俺からするとパラダイス。おう、タイムカードを2回差しに行くんだろう。大変な仕事よな。俺も学生の頃バイトやったことあるよ。山の中だからさ時間をどうやって潰すか苦労したよな。携帯も県外だしよてか川で釣りしていた記憶しかないわしょぼん。法定水だが、コミュニケーションがマジで苦痛。SE がコミュ力不要って言ったやつ誰だよ。営業の無茶な要求、上司への地雷を隠しながら説明する能力、顧客からの無茶な要求、予算という名のノルマ。それなりに年数積んでからガチでやむ。新人の頃は上司に怒られながら従ってればよかったけど、その頃が幸せだったなんて。この手の作業は先のことを考えるとうんざりするだろうな。LINE 校は毎日同じ業務の割に、危険予知とか改善提案とか毎月のように求められるのがクソ罪？コミュ力必要すぎる。残業ありまくり。もう入足民もとっくに中間管理職世代なのに。なぜかパシリ案件の話しか出てこない不可思議さ。毎日同じことの繰り返しだと曜日感覚なくなっちゃうね。締め切りのあるものがなければ逆算して動いたりしなくていいし、起伏のない生活は面白みに欠ける。触れ込みに嘘があるか、単純に飽きてやめてしまうから新たな募集がかかるんちゃうかね。コミュ力はいるよ。問題発生時に即座に周知させないとマジでやばい。なぜか東大卒が LINE 作業員で入ってきたけど何があったんだろう。コミュ力はいるわな。その仕事に最初からすごい慣れてるなら話は別だが、繰り返し作業が一番しんどいわ。てかコミュ力って話が上手いとかじゃなくて、最低限の挨拶とほうれん草ができてお互いが円滑に仕事できる環境を作ることだからな。それすらできないのはマジでやばいやつ。同じ作業の繰り返しだから。派遣なら給与は一生据え置きなとこ。同一労働同一賃金だから一生一緒。メーカーの研修で工場行ったけどかなり幸せな職場だと思うわ。40年も続けると思うと頭おかしくなりそうだけど。交代勤務とかそのうちなくなるだろ。俺には無理でした。すぐ辞めちゃうんで、最初はゆっくり一つの仕事をその人のペースで作業させてる。そろそろ慣れたかな、と合間の雑用とか頼んでも全く頭に入らないような人いるよね。黙り込んだり、機嫌悪くなったり。あれは、色々やりたくないってのも多そう。むしろ毎日残業だろイカれてるぜ。人間関係も言うほど悪くないんだが、とにかく仕事がつまらん。人間関係は、上司とか人が変われば変わる可能性もあるが、仕事がつまらんと、もはや絶望的だよな。
若い頃は良いけど、年取ってからの単純作業は悪い記憶ばかり蘇るから、精神衛生上良くない。軽作業だと、どこにも行けない男のコミュ障を雇うより、時給上げて仕事経験のある主婦パートの方が使う方は楽。全く話さないやつとか、苦痛を感じながら話してる人に仕事を教えられない。営業が一番楽かもしれんな。人との会話はストレス解消になるし、なんだかんだで会社の花形だし給料は良いし、誰とも話さないくらいおっさんとかマジでどうしようもねえからな。自分勝手で他人に気遣いできない奴は嫌われまくってるで。比較的好条件の工場勤務がなくなっているのが、問題なのよ。コミュ力必要です。残業ありまくりです。毎日トラブルです。流れ作業の工場でちょっと働いたことあったが、コミュ力はほぼ必要なかった。休憩時間、ぼっちなので少し居場所に困るだけで、今ならスマホがあるからどうにでもなる。ただ、ひたすら同じ単純作業は耐えられなかった。刺身の上にタンポポを乗せる仕事とかどんな無能でも絶対できるもんな。何も考えずただ乗せ続けるだけで金もらえるとか楽。工場しんどい。職場にいる連中の話題がパチンコとキャバクラくらいしかなさそう。突版の印刷工場はきつかったわ。インクの濃密な月収、そうもいろうるし、機械が早すぎて手元が山、そして延々と繰り返し。携帯工場もきつかった。立ちっぱなしで5秒で済む作業を延々と繰り返す。グループ作業で他のグループと競う空気になる。業務官しか残らない。人間関係が全てだよな。頭おかしい先輩が必ずいる職場やで。機械との対話ができてからが一流の機関校への道。今は休憩時間も、スマホ見てるだけだからな。派遣の工場ですら、コミュなし現場なんてほぼない。ベトナム人は当たりくじ。いい仕事場ねえかな。有給使用で前日に取れるよう。アスペにはぴったりだろ。工場勤務したことあるけど音楽かけてほしいよな。間違いなく生産性上がる。音楽かけてるところもあるんじゃないか？かなり昔に行った山崎パンとトヨタの工場では優先がかかってたよ。部署によるみたいだったけど、よく毎日同じことできるな。だらだら会議しながら適当にシステム作ってる方がええわ。工場勤務者だけど、毎日の作業自体は同じだけど。頭で考えてやるパズルゲームみたいな作業だから不思議と長くやれている。3K ってだけで無理。ホワイトジムやっとけ。同じことをやると狂う。ビルメンって防災センター座ってるだけだと思ったら、施工管理までやらされて笑えない。残業なし？数年前、派遣で工場に入ったら、正社員は派遣が挨拶しても無視するルールだったな。でも、無視されるからと派遣が挨拶しないとコミュニケーション能力に問題ありとされてクビになる。休憩や食事の時に座る場所も別。正社員から名前で呼ばれることはなく、おいとかそこの派遣とか。正社員は、親が亡くなれば1週間の期日休暇だが、派遣は勤務中に親が死んでも、退勤時間までラインから離れることは許されない。当然期日や有給などない。使用で休めば即クビ。人間扱いされてなかったな。一部上場企業の工場ですらこれなら、零細の工場はもっとひどいんだろうな。すぐに他の正社員の仕事見つけて辞めた。すぐに正社員になれる奴がなんで派遣なんかしてたの？役あって前職のつてを使いたくなかった。でも、派遣やってみたら人間扱いされてないと思ったから、以前世話になった社長に相談して採用してもらった。即首とかどこの世界観の工場なんだよ。派遣がばっくれても数週間は席残って面倒なぐらいなのな。食品工場なら知らん。同じことを繰り返す仕事の利点としては、考え事をしながら給料がもらえるということ。バフェットが新聞配達を好んだ理由でもある。他ごと考えてたら絶対にミスするぞ。引きこもりが最初にトライするのにはちょうどいいと思うよ。それなりに体を動かせるし。自意識過剰繊細チンピラみたいなのに何度か喧嘩売られた思い出。草。繊細チンピラわかる。最適な工員の配置考えて、生産計画立てたり。材料を切らさないように購入計画立てて、品質とか安全とかコストも考えないとあかん。ルーチンワークどこだよ。超大手だけだよ。奨励祭企業はいろいろやらされて安く働かされる。そして経営者に搾取され、経営者は遊びほうける。日本の工場が終わっている原因。同じことすんのみんな嫌なのな。この前辞めたやつに理由聞いたら、違う機械の仕事教えたら、どんどんいろいろやらされそうで嫌になったとか言ってたね。同じことはしたくない。でも責任の大きいのもしたくないって感じかな。工場勤務だがつれは。何がつれって安い給料でなおかつ立ちっぱなしで足が棒のようになって足首が痛い。さらに腰も痛くなるし背中とかこりがひどい周りも重症化した方は役にならないのか人間やめたバカばかりだぞ。身体同化者小学生にも劣るスペックなのに気づいてない。条例いいよね。プロの現場猫たちは聞いてないから困る。コミュ力もいるし残業もあるしオーダーは毎回変わるんだよ今の工場。小企業の経営者にトヨタ式を解いたら、金はかけれない、
高度な経営判断だって言いながら、役所の補助金ばっか見てレクサス乗って、家の携帯代経費扱いにして、どんどん親族入れてきて、さらには補助金で買った機械を移動して他のに使って、監査が来る時だけ機械を戻してたり。日本の工場がなぜ終わったか。戦犯がいるんだよ世の中には。原因があって結果がある。チェーン、血縁、親ガチャ経営者は色眼鏡で人間力があるかどうか見た方がいい。ゴミ経営者の下で働いてても日本がダメになるだけ。工場程度の人間関係でコミュ力しかじか言ったらホワイトカラーなんか絶対に務まらないだろ。地下ハンターでもやっとれ。確かに。飲食や不動産なんかもきついやついて面倒くさいよな。スマホだろな。ウーバーとかなら手待ちの時間はスマホいじってられるけど。工場勤務だと昼休み以外は無理だからな。なんかわかる気してきた。パチとソシャゲと風俗、あとせいぜいまともなのは釣りくらいしか話題がない場で、愛想笑いしながら精神的スルーができる程度のコミュ力は必要だろ。アニメやポケモンの話でもしたいのか知らんが。こんなの大手企業の営業や事務職でも変わらんのに何をホワイトカラーに夢見ているんだろうな。ネトゲみたいなもんだよな。工場でも普通にコミュ力はいる。職場監督とか先輩とうまくやってないと、困った時にマジで助けてくれない。休憩時間は休憩スポットがあってそこに集まって休憩、聞こえてくる上昇。ラインの隅っこに座って一人で休憩したいんですけど。工場に行くガスのローリーもいいぞ。仕事なんてどの仕事も毎日同じことの繰り返しだろ。働いたことないからそういうこと姉に言うんだよ。ほんとこれ。仕事の種類において、1日上の定型業務の他に業務の7割、2臨機応変な対応2割や、3季節や期間、法改正や有効ごとで、仕事の方針を変える場合の対応1割、の割合が変わるだけだな。バイト、パート、派遣や新入社員は、1が多めで、管理者や経営陣は3の割合がかなりを占める。同じことの繰り返しってずっとはかなり辛い。最近、円安で日本の製造業復活とか言ってるやつ増えてるが、もはや日本人がこういう工場勤務をやりたがってないから実質的に不可能なんだよな。外国人労働者を積極的に増やして食って方針に変わるなら別だろうが。いや工場仕事に脳が決め事を言ってるのは、コンビニバイトすら務まらない底辺無職化くらいだし。繰り返し作業だが俺のとこは結構楽しい。工具の交換とか簡単ではあるけど機械の調整とかやってるからかな。同じことする方が気が楽だよね。マルクス。思うままに処分できる自由な時間を持たない人間、睡眠や食事などによる単なる生理的な中断を除けば、その全障害を資本家のために労働によって奪われる人間は、牛馬にも劣るものである。工場で同じ仕事はそんなにないはずだがどんだけ大型の仕事してるんだ？多分国内有数の大企業かその取引だな。そうなると人気あるはずですれたいは嘘になるのでは？単純労働とか同じことの繰り返しとかよりも自分のペースで動けないのが一番辛い。ライン作業でも自分が動いて作っていくタイプと、品物がどんどん流れてくるのとでは全然違うからな。コミュ力いらないというが、わからないことあったら聞きに来る程度のコミュ力はあってほしい。ラインの復帰のさせ方わからずに気づいてもらえるまでずっと待ってるやつとか嫌がるからな。わからんかったら聞いてよつってもって返事ねえし。誰に聞けばいいのかわかんなくて何人か無理解なやつに当たってしまい精神的に折れるパターンね。トヨタみたく植生担当が各部署を完全にカバーしてて、予備費も突っ張れば近辺のどの作業も完全に理解した植生がすっ飛んでくるようなところもあるね。工場って条例でちょっといい話みたいなの読んだりするよね。そこまで暇じゃないよ。派遣の求人ばっかり解雇規制を緩和してよいから中抜きやめろ。プラントのオペレーションをやっていたが、工場勤務でガチで微分積分を使うことに巡り合うとは思わなかった。なかなか大変ですね。年取ってくると、ぼーっとする時間が苦じゃなくなるので、単純作業は苦ではなくなります。でも、とにかく休憩したがるのがおっさん以上。一方、若者が単純作業するのは結構な苦痛。そういう意味で、ベストはおばちゃんなんですけど、女は非力だから、車の製造とかは無理、食品工場になってしまう。臨機応変でも、責任者に任せる時間と余裕があるなら、さっさと指示やおぐなり、任せたらいいのです。逆に土下座を要求されたってあるけど、店長に任せたらいいだけです。店長が土下座してるなら終わってるけど。土下座で1億もらえるなら喜んでするだろ。つまり、割に合うならするけど、割に合わないならしないかな。パン工場で働いてた時にコミュ力鍛えられたわ。おばちゃん連中が派閥作っててどっちに肩入れすることもなく、仕事がうまく回るように取り持つのが大変だった。2000万こっちで隠居なんてできるの？山奥で1000人にでもなる気か？ 2000万ドル。むしろ残業少なくなると派遣や契約の、ここ稼げなくなったんで辞めますが増える。そしてできるだけ残したい人ほどそうなるから困る。挨拶工場長。挨拶の声が小さい人は仕事ができない人。挨拶の声が小さい人にはボーナス支給しません。やめてもらっても結構です。それでは挨拶の練習をしてみましょう。さあ皆さんご一緒に。お疲れ様です。食品工場クリーンルームでマスクの隙間から飛沫飛ばすバカ。製パン工場。サンドイッチ半々長。ピクルスタントを。さあくそったれども。本社に作れ。本社社長夫人屋外作業時のサングラス着用禁止。コミュ力必要だし早出に残業もあるわ。夜勤明けは立ちっぱなしになる。
Amazon 倉庫は不具合の呼び出し程度で終わる日多かったな。所詮は派遣の集まりだしよそ者感覚。新幹線で地方に出張とか人の話聞くとすごく羨ましく感じるな。乗り物乗っていい景色見て寝たりしてる間も金もらえんのかよって。いいねって言うと、めんどくさいよって言われるけど、そもそも工場で働くなんて考えない人たちだからな。アホだろう。めちゃくちゃコミュ力いるぞ。低学歴ドキュンと高学歴アスペがいるイメージ。これより機関校とかのがいいんじゃないの？メンタル病んで廃人になるぞ。バカに機械のスイッチ入れられて殺されちゃうからな。工場は都設場みたいなもん。忍耐力ない奴は無理だよな。少なくとも義務教育の期間ちゃん毎日登校して1限から6限まで授業中椅子に座ってられるだけの忍耐力は必要だろ。強引俺去年の残業428時間だったわ。ジムやなんて都会で外回り行きますって3、4時間遊んでても8時間の給料もらえて、サボって遅れた分は残業してまたさらに金もらえるからな。どう考えてもゴミ。ジムが外回りするわけないだろ。ジム屋は見積もりやら納期やら受発注やら品質対応やらで忙しいぞ。やってみろや。デスクワークが外回りってなんだよ。せいぜい銀行行ったりすぐに必要なものを、買いに行ったりする程度だぞ。今時の営業マンには GPS が取り付けられていることすら知らないのかな？先輩が、バブルに出てきた貝沼みたいなやつそのものだったから最悪でした。そいつは10年以上前に独立したが誰からも相手にされてなく、工場系の下っ端は、パチンコ、競馬、高校野球、プロ野球、タバコ、やってないとしんどいぞ。役職上がると、その手のやついなくなるのがまた不思議。コミュって違う意味で使ってないのならいいですけどね。雑談できる人がコミュ取れる人ってことじゃないです。理解力がある人がコミュが取れる人の前提です。それはあるな。高卒気違いがコミュ力ありますとか言っていることがある。どこの現場行っても必ずパワハラ野郎がいる。コミュ力以前の問題。保険に入ってプレス機に寝転がるだけの簡単なお仕事です。機械の代わりに安く人使ってるだけだからな。品質トラブルがあった時はログ確認がごとく上や品証から徹底的に聞き取り入るからルーチン作業以外でコミュニケーション発生しないだなんて思わない方がいい。よし。症状とかいう症状ももらえるんですか？人間関係より何年働いてもスキル身につかないのが嫌だな。言うほどホワイトカラーの連中にスキルが身につくか？精神病でもしがみついてるやつばかり。工場勤務の連中はそもそもプライドないから、解雇されても他の底辺職で頑張るか、自営業者になるぞ。上司からの雑用丸投げとかは何のスキルにもならないもんな。若い頃ライン校だったんだが、夜勤手当とかで同年代のホワイトカラーよりもらえてた。そのうち逆転するんだろうなって思ったら悲しくなってきたわ。工場は設計とかでも結局ルーチンワークだけどな。工場の仕事は単純作業に見えても緻密な仕事なんだよ。外から見ると楽そうに見えるのが辛い。工場勤務を公園って言うと怒る。マジで工場勤務は仕事はきっちり定時で終わり、その後のアフターでコミュ力上がるだろ。頭使わないが、遊ぶ時間多くて羨ましかったわ。コミュ力ないの当たり前だから、コミュ力あって仕事できればすぐ正社員になれるよ。今回のスレはここで終わってしまいました。皆さんはどう思いましたか？今回の話に意見のある方や共感した方はぜひ、コメントよろしくお願いします。5チャンネル工場勤務スレでは、工場勤務者や転職者等に向けて、工場勤務に関するスレッドをまとめて投稿しています。興味がある方や、工場についてもっと知りたい方は、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。